してみたかったな。やめろ。17号。なんじゃそいつは。人造人間17号だ。どうもお初にお目に。じゃなくてそっちじゃ。こいつは悪いやつで自爆しようとしてんだ。自爆じゃと。セルの時みてえに連れてきちまった。わしは爆弾処理班じゃない。ここがセルが爆発した場所なのか。帰れ、とっとと帰れ。そうだよ。歴史は繰り返すっちゅうし。じゃあ、あとはよろしくな。バカモン、置いてくな。危ないからこいつも連れてき。大丈夫さ。こいつの力じゃこの重力に耐えらんねえから動けねえよ。それに危ねえって言っても海王様死んでんだし、いいじゃねえか。死んでても怖いもんは怖いわい。そうだそうだ。悟空さん。その声はデンデ。はい。その人の体の中に自爆装置があるというのは嘘です。嘘。おそらく逃げるための口実かと。そうだったんか。何でもわかんだな。ありがとうなデンデ。さすが神様だ。どういたしまして。おめえ嘘ついてたんか。いや、その嘘つかなくて。おい、そのスイッチを押してみてくれないか。私動けないんですね。押すんだ。はい。この後サプライズ誕生日パーティーの予定だったので。なんだよ。くだらん。